どうもスリカスイミングのセリカです。本日の動画はクロールの美しく見える泳ぎ方のコツをご紹介していきます。あなたはこんなお悩みありませんか？もっとクロールを楽に泳ぎたい、綺麗に泳いでみたい、とにかく美しく見える泳ぎ方を知りたいというあなたに向けて、本日は4つのコツをご紹介していきます。動画の後半には3つのおすすめの練習方法をご紹介していきますので、ぜひ参考にやってみてください。チャンネル登録がお済みでないという方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。それでは行きましょう。まずは本日のラインナップをご紹介していきます。1、手の描き方は指先がポイント。2、美しさはリカバリーで決まる。3、姿勢は悪いほど美しい。4、バタ足は静かに。以上4つを詳しくご紹介していきます。動画内で質問やご相談のある方はコメント欄に書いてください。必ずご返信いたします。それでは1つずつ見ていきましょう。1つ目、手の描き方は指先がポイントということで、まずは手の描き、特に指先について解説していきます。まず1つ目が指先で水を感じることですね。美しくクロールを泳ぐための1つのポイントとしては、ひとかきでスーッと長く進めるクロールっていうのがやっぱり旗から見ても綺麗だなっていうクロールになるんですね。でそういう方ってじゃあどこでお水をかいてるかっていうと、まあ、手じゃなくて手の中でも指先なんですね。手のひらで今までかいてる方は是非指先に意識を集中してやってみてください。そして2つ目が一番疲れないということで、指先でお水をかけるようになるとそこまで実は力使わなくてもお水をたくさんかくことができるんですね。手のひらで水をかいてるとどうしても結構力が入っちゃう、かけないんだけどなぜか力が入ってしまうので、できるだけ指先に意識を向ける。そしてプラスして指先に意識が向かってるとすごく泳ぎ自体も繊細で綺麗に見えます。2つ目は美しさはリカバリーで決まるということで、次はリカバリーですね。水上での手の描きの解説をしていきます。まず1つ目が指先までまっすぐにということなんですけど、まあ、先ほど水中での手の描きをご紹介した時にできるだけ指先を意識してくださいっていうことをお話ししたんですけど、そのままリカバリーでも指先までまっすぐ、まあ、力を入れる必要はないんですけど、力を入れない程度に指先までまっすぐになってるとすごく綺麗に見えます。続いて2つ目は手を投げているようなイメージですね。一番リカバリーでかっこ悪いなって見えるのは力が入ってるリカバリーなんですね。リカバリーって、まあ、陸にあるからこそ重力を使えて楽に行えるはずの動作なのに、綺麗に泳ごうっていう意識が強すぎると逆にすごい力が入ってしまうので、そうなるとあんまり綺麗に見えないんですね。できるだけ重力を使って脱力をしてリカバリーをやってみてください。3つ目、姿勢は悪いほど美しいということについて解説していきます。1、猫背、前かがみ、下を向くですね。今言った3点を陸上でやるとどうでしょうか。すごく姿勢が悪い状態になるんですけど、水中ではこの3つが揃ってたらめちゃくちゃ姿勢がいい判断になります。陸と水中では全然姿勢の使い方、体の体勢っていうのは全然違うので、まずはこの3点をぜひやってみてください。2つ目が最悪の姿勢こそ最高の姿勢ということで、陸でやっちゃいけない姿勢をぜひ水中では取ることですね。そしてその理由としては体幹を使って泳ぐことができるからですね。この猫背、前かがみ、下を向くが水中でできてると、それだけで体幹ってちょっと入るんですね。よく水泳は体幹が大事って言われますが、体幹よくわからないと思うので、この3つさえできれば体幹自然と力入ってます。ぜひこの3つをまずはやってみてください。4つ目、バタ足は静かにということで、最後はバタ足についてお話ししていきます。まず1つ目、バタ足がやかましいほど汚いということで、まあ、今回は本当に見た目重視なクロールで解説していくので、バタ足もうやかましかったらやかましいほど汚いです。まあ、選手の泳ぎを見てると結構バタ足って豪快なんですよ。バチャバチャしてるし、あ、これを正解なんだなって思う方もいらっしゃると思いますが、もう美しければいいっていう前提で話すと、バタ足がバチャバチャしてたら美しくは見えないですね。で初心者であればあるほど
バタ足はバチャバチャしない方がいいです。下手にバチャバチャするとそれが抵抗になって全然前に進まなくなってしまうので、進まない、バタ足が苦手っていう方はぜひ静かに水中でやってみてください。それだけでも全然推進力変わってきます。ということで、おすすめの練習方法を3つご紹介していきます。まず1つ目がバタ足ですね。先ほどの延長線上でお話ししていきますが、ビート板を持ってやるのがスタンダードなバタ足になります。このようにあんまり泡を立てるのも実は良くないんですね。まあ、私も今泡立ってますけど、そこまで水面から足が出てないの分かりますかね。こんな感じでまずは足は水面からできるだけ出さないことですね。で、膝は全然曲げていいです。まあ、膝よくね、まっすぐじゃないとダメなんですかとか、そういう風に教えられたっていう方いるんですけど、全然曲げていいです。選手も曲げてます。で、曲げていいんだけど、やっちゃいけないのが付け根が動いてないことですね。付け根を動かす、そして膝を曲げる、これだったら OK です。あとは静かに内股でぜひやってみてください。続いて2つ目が犬かきになります。こちらは頭の上で糸巻きのように手をくるくる回しながら前に進んでいきます。こちらプルブイ挟んでもバタ足でもどちらでもいいです。とりあえず下半身が沈まないように犬かきをやってみてください。この時に意識していただきたいのが、指先で水をしっかりと捉えるっていうことですね。これがちゃんとできればある程度クロールって楽に進めることができるんですね。でもどうしても力が入ってしまうとか、なんか25、50メートルぐらいでクロールどうしても疲れちゃうっていう人は結構無駄な力を使ってる可能性が高いので、そういう方はできるだけ腕の力を入れないで指先だけで水の重さを感じて書いてみてください。続いて3つ目がイルカ飛びになります。こちら何の練習かっていうと、体を前に向かせる練習になります。今回4つのコツを説明した中で姿勢の話は一切出していないんですけど、このイルカ飛び一番何に効くかっていうと、実はバタ足なんですね。バタ足で実はもう一つやっちゃいけないことがありまして、腰を下げてしまうことです。で、腰がなんで落ちてしまうのか、まあ、よくあるのがクロール泳いでてなんか沈んでくるんですけど、どうすればいいですかっていう方は大体腰が沈んでるので、そういう方は前に体重をかけて泳ぐっていうことができていないので、ぜひイルカ飛びで前に突っ込むイメージでやってみてください。ということで、本日の動画も最後までご覧いただきありがとうございました。ぜひ本日の動画がいいなと思った方は、チャンネル登録、高評価、通知ボタンのクリックをお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。